ハイテク特殊部隊フォックスハウンド。かつて聞きましたし、私が指揮を取ったこともある特殊部隊だ。まだ存在していたとはな。今回のテロには6人のフォックスハウンド隊員が参画している。サイキック能力を持つサイコマンティス、天才女狙撃手スナイパーウルフ、変装の達人デコイン・オクトパス、巨漢のシャーマンバルカン・レイン、拳銃の名手だけでなく拷問のスペシャリストとしても知られるリボルバー・オセロット、そして彼らを率いるのがフォックスハウンドの実戦部隊リーダーリキッド・スネークと。リキッド・スネーク、君と同じ暗号名を持つ男。こちらスネーク、地上の廃棄所前に到着した。予定通りだな。ブランクがあるとは思えん。リアル訓練のおかげだ。こちらスネーク、パイさん、聞こえるか？良好だ、スネーク。状況はどうだ？やはり地上へのルートは中央の消防機だけらしい。そうか。予定通り昇降機を使って地上へ出るしかないか。くれぐれも見つからんようにな。何かあれば無線連絡。周波数は 140.85 だ。